皆さん、こんにちは。集客コンサルタント、横田修林です。今日はですね、集客というとですね、広告ということが有名ですが、広告の面白い媒体が出てきましたので、紹介したいと思います。こちらをご覧ください。はい、東芝エレベーターがですね、エスカレーターを使った広告媒体の提案開始ということで、不思議なですよね。エレベーターって会社なのにエスカレーターを作ってるかって話なんですけど、まあまあそれはいいとしまして、このエスカレーターっていうね、この手すりの、帯の部分がありますよね。この部分と、その下の動いているですね、段になっている部分のところにですね、広告を、このように載せるのはいかがですかっていう提案なんですね。そうすると、まあ結局手すりを持っているときに、例えば、1階から2階に上がるんであれば、2階に上がったら、こんなコーナーがありますよとかですね。2階に例えばスタバがあったら、スタバでちょっとお茶しませんかみたいなのを、この登ってる間に、そうだね、そうだねって考えて、だったら行こうみたいなのがあるかもしれないし、例えば、下の方にもね、椅子に、下の板に書いてあったら、その板を見てですね、そう思うかもしれないですよね。逆に降りていくんだったら、1階に降りたらこんなコーナーあります、みたいなものもあるかもしれませんね。このような、まあ、みんなが目に触れるものは全て広告媒体として、実際は、使えるわけなんですよね。で、みんなが見ている時に、どのような広告をマッチングすると最も効果的かっていうのを考えなきゃいけなくて、まあ、あとは広告として、その、やるのは簡単なんだけど、実際にはですね、その、これ、特会、引っ換えするのは大変だったりするので、その費用も考えなきゃいけないので、まあ、その辺含めてですね、広告っていうのは存在するんですが、まあ、僕はあまりどうかなと思いますけど、まあ、今回ですね、面白い広告事例ということで、取り上げていましたので、参考になったら幸いです。はい、ということで今日はですね、集客コンサルタントしまして、エスカレーター広告について考えてみました。ね、集客コンサルタント横田修林でした。ありがとうございました。バイバイ。